何、おはようございます。なぎです。もうさ、若い子の歌も歌おう思って最近いろいろ見てんねんけど、あまりにも引っかからないというか、ついに俺もじじいになったなと思うのが、だいぶ、今のこのジャニーズ昔のジャニーズ系の子やね、歌とかシックストーンとかああいうのがちょっと歌いたいと思わないね。ギリ、ミスゴルモンスターがギリギリかな。まあヒゲダンは好きやからヒゲダンとか歌おうかな思うけどね、なかなか最新の曲はさすがにちょっと許容できないの増えてきてるなと思うのが、僕やっぱジジイになったっていうことやねんなと、いろいろ考えます。まあ、僕らの青春の時代の曲はやっぱりいい、僕らの当たり前やけど、ジャストインタイムでいいですね。その頃で、曲で、正宗さんの曲で、まあ、ドラマの中のヒット曲で、ただお前がいい、いきます。演奏が悪いなただお前がいい、煩わしさに投げた小石の放物線の奇跡の上で、通り過ぎてきた青春のかけらが飛び跳ねて見えた、その照り返しをその方に映していたお前、また会う約束などすることもなく、それじゃまたなと別れる時のお前がいい。ただお前がいい、落とすものなど何にもないのに、伝言板の左の端に、今日もまた一つ忘れ物をしたと誰にともなく書く、その繰り返しをその帰り道に笑うお前、また会う約束などすることもなく、それじゃまたなと別れる時のお前がいい。その照り返しをその頬に映していたお前、また会う約束などすることもなく、それじゃまたなと別れる時のお前がいい。正宗さんで、お前がいい、ただお前がいいね。ジャストインタイムのなぎでした。 See you、 また来てね。